駅の改札はあちら側にあるんですが、こちらの方から出れるみたいです。
プタレに着きました。カプタレステーションです。カプタレステーション。Good morning. Good morning. How are you? Good. 今ハプタレのステーションについて。Outside, very beautiful. Yeah. Very beautiful view. View ね。 Haputele. I like. Yes, yes, yes. Very good.
Finally, I found you.駅の改札はあちら側にあるんですが、こちらの方から出れるみたいです今、こんな感じでねやってきました。今時間は6時5分です。6時5分の到着です。バスステーションはこんな感じです。まだあんまり人が来てませんね。だいたいお昼間はですね、人でいっぱいになるんですが、今6時ちょっと過ぎですが、あまり人はまだ集まってきていませんね。ダルシャニさんはこのポストオフィスのポストマスターです。それが非常に愛想のいい不動産で、先ほどいろいろお話ししたんですけども、フェイスブックもあるらしいです。で、今日はこちらの方でフェイスブック